2026年5月22日金曜日、現在日本は午前10時を少し過ぎたところです。アメリカとイスラエルによる攻撃に始まったイランをめぐる戦争。現在和平へ向けたやりとりが進められているように見えます。高井先生、解説をお願いいたします。はい。様々な情報筋が、この戦争を止めるための大枠について、双方がいろんな提案を交換して、妥結に近づいているという、報道をしています。で、具体的には、戦争をまずやめると。で、難しい問題はしばらく時間を置いて交渉するという、そういう枠組みのようなんですけど、とりあえず、戦争をやめようということで動いていて、実は、一番期待を持たせる状況は、パキスタン軍のムニール将軍、パキスタンの実質上トップですね。軍の力の強い国ですから、パキスタンの実質上トップに当たる人物が、近くイランに入って、交渉に行くということで、これはもう最後の段階に来てまとまるのかなという期待を抱かせたんですけど、つい、何時間か前くらいから、やっぱり行かないという報道が流れ始めまして、なんか最後のところでまた引っかかったのかなという、こういう状況です。ですから、大体大枠ではまとまったんですけれど、まだ引っかかっているところがあるということで、一つは、イランの最高指導者が、これは、もう交渉の最初の段階から問題になっていたんですけれど、イランが、保持している濃縮ウラン、これを、国外に出すということで話がどうも進んでいたようなんですけれど、それに反対だとおっしゃったという報道が流れ始めて、イランが立場を硬化させたという見方が一つ出ています。ただ、これは、裏の取れる情報ではないんで、いろんな筋がイラン情報筋によればと流しているだけなので、まだ本当にイラン側が立場を硬化したのかというのも見えないんですけど、少なくとも、高濃縮ウランの扱いが問題になっているというのは伺えます。えーみんなはこの動きをどう見ているのかというと、楽観論と悲観論が入り混じってて、そう簡単ではないかなと思い始めたのかなと思うのは、石油の価格が少しだけ上がっています。で、大幅に上がるということになって少しだけ上がっているということなんですね。で、依然として、アメリカのイランに対する攻撃の再開というシナリオは、消えていないということです。ただ、両者の、アメリカとイランの関係、交渉が、やり取りがかなり進んでいるのかなというのを、傍聴する確認はできないんですけど、そうかなと思わせる状況の一つは、トランプさんとネタニヤフさん、イスラエルの首相とトランプ大統領が電話会談をして、これが非常に、なんというか、激しいやり取りだったというふうに伝えられています。つまりトランプさんは戦争をやめたいと言って、ネタニヤフさんがとんでもないと叫んだんだと思います。ということは、交渉がイランとのアメリカとの交渉はかなり進んでいるのかなというのを伺わせるわけです。で、ここで、私が注目しているのは、トランプが結局、ネタニヤフの説得に乗ってイランとの戦争を開始した背景には、やはり、エプスティンファイルの存在があって、その中にトランプに関する記述、あるいは情報がたくさん含まれてて、それをイスラエルが握っていて、トランプをある意味、こういうのもあるよと言って、脅したんだという、推測がかなり、あるわけなんですけれども、もし、本当にそうならば、トランプはネタニヤフと違うことをやろうとしているわけですから、ネタニヤフさんの希望に反したことをやろうとしているわけですから、これからなんかエプステンファイルに関する情報、あるいは報道が増えてくるのかなというのを見ています。楽観もできないし、悲観もしていないという、こういう状況ですかね。先生、でも一方で、戦争がまたこれから激しくなるっていう可能性が残っているので、そういう意味で言うと、アメリカの空母打撃群の、状況というのはどんな感じなんでしょうか？えっと、一隻がもう長いこと現場に行ったというんでアメリカに帰って、今二隻状態だと思います。だから、特別増えてるわけでもないし、特別減ってるわけでもない。でも、依然として強力な打撃群を2つ置いていると
いう状況だと思います。はい。で、いろんな軍事関係に関する情報がたくさん出てて、で、これおそらく、意図的、あるいは意図的でない情報の漏洩というかリークだと思うんですけれど、一つはイラン側の、ミサイル、あるいはドローンの、生産能力というのが、あの、停戦している期間に、あの、急速な回復を見せているという情報があります。で、この情報が流れている背景には、だから、もう、戦闘は再開してはならないという議論のために情報を漏らしている人がいるのか、だから叩かないといけないという議論をするために情報を流しているのかはよくわかりません。それから、イスラエル側の方なんですけれど、イスラエルの防衛のために、アメリカがたくさん、サードミサイルなんかを使って、で、実は、イスラエルは自分が持っているミサイルはそんなに使ってなくて、温存しているという報道が流れています。ですから、イスラエルとしてはまだ自分を守る力はあるんだということを言ってるのか、あるいは、アメリカ筋がいくらなんでも自分の国を守るために、食べるミサイルをアメリカに使わせて、自分のミサイルを温存してるとひどいじゃないかということで言ってるのかは、よくわかりません。ただ、そういう情報が流れているということですね。それから軍事面に関してもう一つ大きな報道は、実は、イスラエル軍が、はるばるイスラエルからイランまで爆撃に行って、航空機が撃墜された場合、パイロットが生きていれば救出作戦をやりたいわけですね。で、イスラエルにはその力がないと思われてたんですけれど、実はイラクの砂漠地帯にイスラエルが2つの秘密基地を作っていて、そこに部隊を置いていて、いざとなればそこから救出部隊を出すという、そういう手はずを取っていたという報道が流れています。で、実際、イスラエル空軍機は撃墜されなかったんで、必要はなかったんですけれど、要するに、イラクという全く外国に勝手に基地を作ってそれを運用してたという、イスラエルの力の凄さを称賛すべきなのか、全く他国の主権を侵害しているイスラエルのひどさを非難すべきなのか、おそらく両方だと思うんですね。で、それが最近報道されるようになりました。で、砂漠地帯ですから、それを見つけた遊牧民はいたようですけれど、イスラエル側によって殺害されたという報道も出ています。ということは、少なくともイラクにあった、イスラエル軍の、まあ、救出チームの基地が、発見された、暴露されたわけですから、もしかしたら、次に、もしイスラエルがイランに対する攻撃をするとなると、救出チームの基地のない状況で、作戦を始めないといけないかもしれないですね。もしかしたら別の秘密の基地を持っているのかもしれませんけれど。そういうのが、軍事面での動きです。で、もう一つだけ興味深いニュースは、昨日ニューヨークタイムズがかなり多くの紙面を使って流したんですけれど、イランの元の大統領、アフマドネジャート、マフムード・アフマドネジャートという人がいます。非常に過激な主張の人物で、ホロコーストはなかったとは言わなかったんですけど、ホロコーストが本当に起こったかどうか研究してみようという、ホロコースト否定とも取られかねない発言をしたり、あるいは、彼は、大統領選挙に2回勝って8年間大統領やったんですけど、2009年、再選の時に、不正があったというんで、学生が騒いだんですけど、それを徹底的に弾圧したりとか、様々なことをやった人物で、非常に過激だと思われた人物なんですけど、実はこの人物を使って、えー体制が倒れた後、イランを統治しようと、イスラエル、アメリカが考えていたという報道が流れています。アフマドネジャードが、大統領をやったのは2005年から13年なんですけれど、熱海大統領という穏健派の大統領で、その次の過激派の大統領ですけど、後半ではイスラム体制の大統領なんですけれど、私のこう今背景に映っているペルセポリスですね。アケメネス朝ペルシャ帝国の時代を懐かしむようなイベントをやったりして、体制
に対する批判のトーンを少し示していた人物です。で、特に、重要だったのは、このアケメネス朝ペルシャ帝国を作った、キュロス大王というのが、バビロンですね。今、イラクに遺跡がありますけど、バビロンを攻略した後で、バビロンに捕まっていたユダヤ人を解放してエルサレムに帰っていいよと。ユダヤ教の神殿を作りなさいと言ったという有名な記述が聖書にあるんですね。で、その記述を裏付けるようなキュロスの遠投印象という、なんていうか、フットボールぐらいの、粘土板が19世紀に発掘されています。で、その粘土板に私は世界のキュロスで、私の市民に信仰の自由を保障するって書いてあるんですね。で、これが最初の人権宣言だと思われて、この現物が、ロンドンの大英博物館に展示されているんですけど、アフマドネジャド大統領はこれを借りてきて、イランで展示会をやったんですね。で、我々の祖先というのはこんなに素晴らしいということで、もう本当に何百万人ものイラン人がこの、エントイン賞を見に訪れたんですけれど、でも、そのキュロス大王を称えるということは、イスラム以前のイランを称えるということで、ある意味間接的な体制批判なんですね。で、そんなことをやってということもあって、亡くなったハメネイ最高指導者の仲があまり良くないと思われた人物なんですけど、この人物をイスラエルが使う、アメリカが使おうとしていたという報道なんですね。で、体制側はこのアフマド・レジャーという人物が怪しいということで、家宅軟禁というか、家に閉じ込めて、たんですけれど、イスラエルがこの家を攻撃して、アフマドネジャードも負傷したんですね。ですから、アフマドネジャードを暗殺しようとして失敗したんだと思われてたんですけれど、このニューヨークタイムズの報道によれば、狙ったのはアフマドネジャードの家を警備していたとか、アフマドネジャードを監視していたガードマンで、そのガードマンを殺してアフマドネジャードを、外に出そうとしたんだ。で、それが失敗してアフマドネジャードが負傷したんだという、こういう報道です。で、この報道を信じていいのかどうかというのはまだわかりません。おそらく政権内部の人がニューヨークタイムズにこれ書けよって流したんだと思うんですね、情報。で、なぜ流したのかも不明なんですけれど、不思議な話です。ただ、このアフマドネジャードという人は、大統領を辞めてから、あの、講演とか会議に出るために、ガテマラとハンガリーを訪問してるんですね。で、どちらも非常にイスラエルに近い国で、ガテマラに行こうとしたときはさすがにイランの当局がイスラエルに近い国だからというんで止めようとしたという報道もありますから、状況証拠はもしかしたらこの人物がイスラエル側にこう願いてたのかなというのを思わせるわけなんですけど、まだ、本当にそうかというのを確信を持っている段階ではありません。でも非常に興味深い話だと思います。で、これは結局ガサだということになったんですけど、一時期アフマド・ネジャードというのはもともとユダヤ系の人ではないかという報道さえ流れたことがあって、そういう意味では、なかなか興味深い、人物だと思います。ただ、この人、革命防衛隊出身で、ある意味、普通の庶民の出身なんですね。で、ある層には大変こう人気があって、カリスマ的なところもあって、西洋のメディアはこのアフマドネジャードという人を非常に否定的に描いていますけれど、イランでは貧しい層の間では大変人気があったというのも、こう、押さえておきたいと思います。それから、スピーチも大変、お上手で、テレビで喋るのなんかも見てても、とても、こ我々放送大学の教員よりはずっとうまいなと思わせるようなこう論理の展開をしたりという人物ですね。で、この人物の経歴を調べてみると、普通の人なんですけど、なんかやっぱり特別に頭が良くて、学校の成績が良かったという、そういう庶民から出てきた天才肌のような人物です。で、このイスラエル、アメリカが、もし本当にアフマドネジャドを担いでイランを統治しようとしてたとすると、ある意味、これまでイランとイスラエルは、イラン国民に対して、あるいは在外のイラン人に対して、イランを民主化したいから我々は介入するんだって言ってたんですよね。で、イランを自由な国にすると。
いうことを言ってたわけです。で、そのために、まあ、例えば、あの、イランの前の王朝の前の皇太子を指導者にとかいうのを言ってたわけなんですけど、もしこのアフマドネジャードという人を本当に使うつもりでいたとすると、このアフマドネジャードという人が持ってる少なくともイランのリベラルな層のでのイメージは、やっぱり選挙で不正があったからで学生が抗議したから、学生を血生臭く弾圧した人物だという、こういうイメージですよね。ですから、結局なんかアメリカとイスラエルはイランを統治したいだけで、民主化なんか考えてなかったんだと。民主化と真逆の方向に位置づけられている人物を使おうとしてたんだと。結局、イランのリベラルな思想を持った人たちは、担がれてるだけだよな、と、まあ、こういう雰囲気が出てきて、まあ、もともとアメリカ、イスラエルにそんなに、強い幻想を持ってた人がたくさんいるとも思えないんですけど、ますますやっぱりひどい話だったね、ということに、どうもこのアフマドネジャド話は、落ち着きそうな気がしています。で、このアフマドネジャーという人は、まあ、ホロコーストがあったかどうか研究しようとか、過激な発言が多かったということで、ある時期、なんかアメリカで何かがあると、アフマドネジャートが何言うか聞いてみようみたいな雰囲気が強くあって、例えば、ニューヨークの国連総会に来たとき、ニューヨークのコロンビア大学で講演して、イランでは、まあ、同性愛の人たちの権利はどうなってますかって聞かれて、いや、イランには同性愛者はいないんだってアフマドネジャートが言い張っちゃって、で、まあ、ある意味アメリカ人は、まあ、アフマドネジャートを笑い物にするというところがあって、なんか、ある意味、パロディの人物でもあったんですね。だからそういう意味では、まあ、アメリカ人も比較的よく知ってる人物だったんですね。それをちょっと一言付け加えておきたいかなと思います。はい。まだいろいろ進展がありそうです。また引き続き解説をお願いしたいと思います。ところで先生、講演会はまたあるんでしょうか？はい。たくさん講演はしてるんですけれど、公開で、しかも無料の講演というのを、6月21日にちに、東京大学の駒場キャンパスで、行います。午後ですね。主催は、パレスチナ子どものキャンペーンという、パレスチナ人の支援のために本当に頑張っている団体で、私もいつもこの団体を支援してるし、この団体から、いろいろ助けてもらうことも多いんですね。その恩返しも兼ねて、講演をします。定員は200名ぐらいだと思うんですけれど、えーもしかしたら、希望者が多くて入りきれないということになるかもしれないんで、もしご希望の方は早めに、申し込んでくださればと思います。はい。この動画の説明欄にも、その辺の、記述しておこうと思いますので、参加されたい方はご覧ください。先生、本日はありがとうございました。ありがとうございました。